夜中の2時、隣の部屋からトントンと何かを叩く音が聞こえた。一人暮らしのアパートだ。壁が薄いからきっと隣人が何かしているのだろう。そう思ってイヤホンをつけ音楽を流した。でも音は止まらない。イヤホンの上からでもはっきりと響いてくる。トントン。腹が立って壁を拳で叩いた。うるさいですよ。静かになった。ほっとして電気を消し布団に潜り込む。しばらくして耳元で小さな声がした。やっと気づいた。